皆様大変お待たせいたしました。ただいまより2016年おっぱま祭り歩行者天国の開会式を始めます。本日の司会を担当いたします森浦真希です。よろしくお願いいたします。はじめに主催者でありますおっぱま観光協会会長大村正美より挨拶並びに開会宣言をいたします。どうも。皆様おはようございます。まあなんという天気でしょう。昨日までですねずっと天気のことを心配してやってまいりました。もしも雨が降ったらとこうしようかあしようかなんてことでもう皆さん役員の皆さんともね、徹夜でいろいろ検討をしてまいりました。いや今日朝起きてみたら素晴らしい天気で逆に今度はもう一つ心配しなければいけないことができてしまいました。熱中症です。見回してもですね若い方ももちろんたくさんいらっしゃいますけれどもだいぶお年を召した方もたくさんいらっしゃって、十分にですね水分補給をされて自己責任で一つ、熱中症常に頭に置きながら今日一日お楽しみいただきたいと思います。それからあともう一つお願い、喧嘩とか事故とかありませんようにご協力をお願いしたいんですね。まだまだ来年も再来年もと続けてまいりたいと思っております。何かありますとねなかなかその実行も難しくなりますので、ぜひぜひお気をつけいただきたいこのように思います。それからこの歩行者天国を実施するにあたりましては地元の田浦警察北消防署の皆さんのご協力それから各地域の、自治会さんとか社協さんとか諸団体の方々のご協力それから、この場所のおっぱま銀座通り商店街で、実行委員会を作っておりますがその方々のもう本当多大なご協力をいただいて実施できるわけでございます。本当にこの場を借りまして心から御礼を申し上げたいと思います。それでは開会宣言ということになりますのではいじゃあ開会宣言に移ります。よろしいでしょうか。はいね、はい。それでは、2016年、歩行者天国おっぱま歩行者天国を開始いたします。多数のご来賓の出席をいただいております。ここで来賓の皆様